眉毛描きました眉毛描いてリップを塗ったら良いかしら。本日初メイク、あ、そうそうそう、今日すっぴんだったんですよ、ずっとね。こんばんは。そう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 、チコちゃんチコちゃんチコちゃん、なんかさ直近で2回も会えるんかもしれないよ、チコちゃんと。え、めっちゃ嬉しい。え、なんかさ、え、めっちゃ嬉しすぎるんだけど。本当に嬉しいんだけど、ひゃー、なんか神様ありがとうってか。いや、そりゃそりゃさ嬉しいよね。だってケムティたちもみんな嬉しいんじゃない。だってさあのさ、チコちゃん、ユウがチコちゃんと仲良くなってからさ、みんなもさチコちゃん好きってなってるでしょ。
なんか最近はそれこそ新潟の書店にチコちゃんの写真集を探しに行ったりとかすると、どっかしらの雑誌にはチコちゃんのグラビアあって、マジですごい。ここへもチコちゃん載ってるで、ここにもチコちゃん載ってるで、今月もチコちゃん載ってるでってなってるで。前髪はここにいる。新潟の食べ物期待してるみたい。あ、そうなの？一緒にご飯食べに行きたい。それはダメか、それは無理かな。次の日。え？28でしょ。29公演だけどね。嬉しい、どうしよう、チコちゃん。なんか会いたい会いたいってギャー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 言ってたら、会える機会が2回も。
言霊だね。本当にやっぱりやりたいこととか夢とか目標とか欲望とか口に出してった方がいいんだね。やっぱりうん、神様は誰の味方、立場ははっきりしてよ、私の味方なら見えないように応援して偶然が大切、わざとらしいのは NG、 どこかでばたり会いたい、待ち伏せするなんてダメダメ、体育館とかバスの停留所、ショッピングモール自然ではない場所で、彼を大好きなライバルたちだってきっときっかけ探してる。さあ急いで、神様は誰の味方、立場はっきりしてよ、私の味方なら見えないように応援して、作戦なんていらない、支えてほしい、奇跡が起きたように、とびきりの笑顔を見せたい、氷で空を見上げ、ぐつぐついてるこの想い届け、言霊になって、何もなければ友達、何かが始まればステディ願ってるだけじゃ卒業、間に合わなけりゃ片思い、渡り廊下とか駅のホームとかファミレスとか意外すぎるタイミングで、彼もびっくりして立ち話したくなる、そんなサプライズ欲しいのよ。お願い、神様が味方につけばもちろん何でもできる、全て思いのままで、何があっても私の勝ち、失敗はありえないわ、だってしない者に二人の運命なんてどうにでも書き直せるわ、雑誌の占いページ開いてつぶやく、この恋は必ずうまくゆくはず、thank you.
これは乃木坂さんのユニットっていうか、依田さん、山下さん、久保さん、大園さん、
ちょっとこれ前歌ったことあるよ。なんかアイドルの、アイドルのあのパフォーマンスの映像とか見るとなんかアイドルモチベがすごい上がる。オーディションの映像とか、歌えるっけ、これ。誰かに何かを言われて、ここから動きたくなんかない。場所が好きだから、今僕は自分の足で立ってるんだ。間違えた。限られた大地には多くの人たちがやってきて、何度も争ったけど境界線なんていつの日か消えてゆく。それぞれの話す言葉とか信じるものが一つじゃなかったとしたって、最後は分かり合えるだろう。太陽はどんな時もこの空見上げる人を選ばない。平等に愛とぬくもり与えてくれるんだ。悲しみの熱い雲に覆われたとし、声を上げても始まらない。滑舌。お互いのその場所を認め合い向き合ってたっていいよ。共存をしたことでどこかにも仕掛けができたなら、譲れることはないか、光はどこにあるか話し合えばいい。言葉にした愛の発音は違ったって、優しい気持ちになれるのは同じ人間だから。太陽はただ輝き、眩しく見上げる人に微笑んでる。この世に存在するだけで希望
しい風が今吹き抜けて開けたよ。遮るものがなくなった、自由が目覚めたんだ。もうすぐ夜が明ける、何かが変わるだろう。あの空が白んでる、美しい朝焼けだ。さあみんな見なよよなんで歌えないの。太陽はどんな時もこの空見上げる人を選ばない。平等に愛とぬくもり与えてくれるんだ。悲しみの熱い子にも汚れた年だって遥か遠く輝きながらその祈りにうなずいてる。乗っとかないとさ、なんかリズム感がなくなってっちゃうんだよね。走ってやっとかないとずれてっちゃうからやっぱり。好きな曲なんだけどね、どうもリズム感が合わなくて。昨日そう、欅坂さんのねライブてか映像をね見たんですよ。だからねもう完全に頭が、いや音程は取れるんだけどリズムは取れない、残念ながら。難しい。メフェス、メフェスありがとう。そうなんだよね、メフェスね、平日だからさ、みんな来れるかなって思ってけど、みんな意外と来てくれるみたい車ないと行きづらい、うん、気がする。え、でもな、あ、でもな、小千谷駅から、そう、小千谷駅まで電車とか、空に雲がかかって月が見えなくなった。
どれだけ待てば暗闇の中に光さすのだろう。想像上のジェラシーの鳥羽を広げながら、その真実疑うように重たくのしかかって、あの夢に流されてしまう。誰のことを一番目に愛してるのか教えて、眼差しで来たのに体を閉じて逃げようとしてる。そう、私は二番目だって分かっているから、知りたいの、あなたは私の全て。独り占めするためには誰も殺せばいいのだろう。窓のガラスに息を吹きかけ、雲を飛ばしたかった。風を待って合わない、圧倒的な悲しいとか孤独抱え込んで、自分だけのその正義なんとも絶望してる。この日には嬉しかない。誰のことを一番目に愛してるのか教えて、手の甲を立て詰めるように答え待ってる。二番目以下は他人ってこと、誰が誰だって構わない。私はあなたのためにこの命と引き換えに、誰も殺せば二度だろう。失うものと手にするものは同じ価値とは限らない。満たされない目に映すのは誰のことを一番目に愛してるのか教えて、眼差しで来たのに体閉じて逃げようとしてる。そう、私は番目だって分かっているから、知りたいの、あなたは私のすべて。独り占めするためには邪魔する者たち消して、私だけの世界以外誰を殺せばいいのだろう。失うものと手にするものは、愛していても愛されていても未来の闇が深くなるだけ。でこっから考えないようにするを歌うと、誰が一番愛してるのか教えてほしいって言ってるけど考えないようにするんよ。会いたいよ。
と私たちと一緒にいるその時間だけでも十分幸せだから、次にはなっちゃいけない人、あの時自分で決めたのに、あなたのことばかりいつも考えてしまう、感情なんて制御できない、人は頭ではなく心で生きているものでしょう、考えないようにするわけ、苦しい苦しい苦しい、風に舞うその一枚の葉っぱは、どの地面どこに着地するのでしょうか、この世界に生まれてきた理由なんて思い浮かべはしないけど、きっと導かれてる、誰と彼女願うたび、さりげなく微笑んでたこと、もちろんずっと気づいていたけれど、私まで幸せだった、出会いがもしも早かったら逆の立場だったのでしょうか、そんな妄想して余計に辛くなってしまう、似合いのカップルだよねって友を決まってあげられたらいい、醜くはなりたくない、考えないようにしてるけど、好きで好きで好きでずっと喋り続けたり、突然黙り込んだり、どこか不自然になってる私に、絶対気づかないで、それでもそばにいさせて、何も考えないでいるから、言葉かりいつも考えてしまう、感情なんて制御できない、人は頭ではなく心で生きているものでしょう、考えないようにするわけ、苦しい苦しい苦しい、完璧。それでは壇上読みます。13位健山さん、ありがとうございます。12位とまおさん、ありがとうございます。11位ひろいちさん、ありがとうございます。10位レオナさん、ありがとうございます。9位リエちゃんズさん、ありがとうございます。8位ビルバラさん、ありがとうございます。7位ゆこりんさん、ありがとうございます。6位きっともえラインポキポキ木曜日さんさん、ありがとうございます。5位ブッチャーさん、ありがとうございます。
4位カズさんありがとうございます。3位山有さんありがとうございます。2位ハマッピさんありがとうございます。1位マコイモさんありがとうございます。今回もたくさんコメントギフトありがとうございました。全部呼べなくてごめんね。ずっと見てて。もしかして最近世の中あります？イエーイ。ぜひラーメン部の X のアカウントを見てください。今日も一日お疲れ様でした。明日も頑張ろう。おやすみ、ごきげんよう、バイバーイ。